おはようございます。おはようございます。3月8日朝8時半です。しばらく動画をアップすることができませんでした。実はあの後またさらに激しい偶発性頭痛の発作に襲われてまして、ジョギングはおろか朝の散歩もできずにいたわけです。久しぶりの海岸になります。本当に今回の発作がひどくてですね、実はずっとお酒を飲まなければ痛くならないっていうのが私の偶発頭痛だったんですが、とうとう酒を飲まずとも決まって夜になると痛くなるようになってしまいました。本当に厄介です。さすがに不健康な感じが顔にも出てると思うんですが、その決まった時間以外にも痛くてですね、もう昨日と一昨日はほとんど一日中痛いぐらいの勢いで痛かったんです。それで薬飲むじゃないですか、脳外科からもらった薬、それを飲むとね、頭がぼーっとするし、こう胸は苦しい、お腹は痛いってことで、もう全然体が言うこと聞かないんですよ。いやー参りました。相変わらずこのこめかみの後ろは痛いですしね。それで思い余って頭痛を治してくれるという整骨院に昨日行きました。藁にもすがる気持ちで、妻に連れられて整骨院に行ってきました。その整骨院の方でちょっとマッサージやら電気マッサージを受けてですね、指圧と電気刺激ですか、ちょっとだけ良くなったかなっていう気がしています。今はい、ちょっとだけ良くなった。昨日に比べたら今朝は目覚めも良かったです。なのでこうして海岸に来ることができたんですけども、今日も同様の施術をですね、午後の1時から受けようかなと思っています。しかしですね、この偶発性頭痛厄介ですね。本当に厄介です。もうね、なんだろう、酒関係なく出てきてるから、本当は根本的に治したいですね。治さないとジョギングできないもんね。ジョギングだけじゃなくて飛行機乗ったりするのも悪いっていうことが分かってきました。ジョギング激しい運動はとにかくダメっていうことなんで、やりたいのにやれないってこうきついですね。まあとにかくですね、なんとかもうちょっと薬でごまかすのは良くないみたいなんで、そのうち効かなくなるらしいんですよ、薬が。そうなるのは嫌なんで、いろいろな、そう、生活習慣の改善っていうんですけど、僕はもともと運動はちゃんとしてる方だったと思うので、まあ皆さんにお見せしてきた通りなんで、それ以外の生活習慣の改善って言ったら、やっぱ酒飲まないぐらいですかね。そういうことをやってちょっと本格的に直していきたいなというふうに思います。インターネット上にはいろいろな先生のいろいろな説が偶発性頭痛について載ってますので、それらを実践して本当にどれが効いたのかを我が身を使って
レビューできれば、レビューっていうのも変な話ですねレポートできればいいのかなっていうふうに思います。それでもう一つ大きな話題が実はございまして、今日職場の方で、転勤の内示がある日なんですよね。内示ってどこに行くかって分かるっていう日なんですけど、一応まだ内示なので、まさか YouTube で言うわけにはいかないんですけど、今日から職場の方では内緒にする必要がなくなります。少し安心しました。気が楽になったというわけです。一つだけ申し上げておきますと、引っ越しをしなければいけない、単身赴任をしなければいけないという転勤がこの後待っておりまして、それに向けて頭痛を治しつつその準備をしていきたいと思っています。準備の様子なんかも動画で撮れたらいいかなと思ってますので、またその動画でお会いいたしましょう。はい、それでは皆さん、また朝日とともにお会いいたしましょう。ごきげんよう。皆さんも元気で、私もなんとかやっています。ではまたお会いいたしましょう。